はい、皆さんこんにちは。ということでね、今日はコナンコラボガチャ、追いガチャしていきたいと思います。ということでね、現状このような感じでね、コナン君と、赤井さん持ってるけど安室さん持ってませんという状況ですね。で、まあ今日は安室さんピックアップの日ということでね、はい。ちょっと最近ね、まだね、もうゴールデンウィーク突入とかしたりとかしてね、はい、親戚の家に泊まってたりとかしてたんで、あんまりね、動画とか上げてなかったですけども、なんでお久しぶりということですね。はい。元気でしたか？うん。はい。まあ、ミニパとかもあったしね。はい。というわけでね、行っていきたいと思います。で、徳玉から行きましょう。で、徳玉がね、今回なんか2個、なんかね、モンストの日も特玉ないし、なんかその、別になんか何なんかほら、ストライクみたいなやつ、なんか的に入れるやつ、もうなんかないのかな、わかんないけど。なんで、まあ、2個だけなのかな、わかんないけどね、ぽいんで、一回これ特玉からいきますわ。はい。じゃあ、来い。名前演出はない。ポロッと出てくんねえかな。まだあんまり食わないけど、まあコラボキャラ2体だったからよかったか。まだね、ランとか、もう運極じゃねえよ。ラク90じゃないんでね、はい。で、EX おまけの要はグッジョブが、まあ残り60連はしないといけないんで、まあ60連は最低します。はい、まあでも多分60連がマックスかな、今回は、とは思ってるんだけどね。はい。じゃあ行きたいと思います。安室さん、お願いします。ボックス整理してなかったら、なんか溢れちゃうかも。これ。ああ、演出なんもね。ああ、怖い。怖い。いや、もうガチャ引くの怖いよ。うお、あれ気が止まったけど。ちげえ、ガリバー。俺持ってなかったね、ガリバー。はあ。ガリバー。止まってくれ。うわーもう今マジで変な期待したわ今。うわーで、ペリーね。コナン君とね、結構被ってるね。アビリティ的にね。いや、これなんか、マジボックス溢れそう。まあいいか。まあ、溢れるまで引くわ、いったん。お願いします。真実はいつも一つ。演出来ないとちょっとやっぱ不安だろう。とりあえず止まってくれ。なあまずい。なあ古いの来るな。古いのからね、そっちに安室さん出たのね。あれ、ああ、あれ、星玉だっけ、はい。名前が分からなくなる。怖ー、これ。頼む。うわ、あいつなし。頼む。ここでサクッと出てほしい。安室さん、あークラウソラス、はい、持ってる。2体目か、まあ、結構新しいところではあるんだけども、ね、持ってましたわ、はい、まだこれ40連はあるんでね。うわー、演出出てほしい、マジでパチックリ来ない。頼む、お願いします。コンプさせてくれ、コンプさせてくれ。お、いや名前もう分からんなんかまあ進化した状態分かるけど、おお、止まった。止まりはするな。いや発言すげえ多いけど、でもなんだこれ、なんか思ってたんと違うんだけど。うわ、何これ、なんだっけ、ハムレットか。なんかそのこっちの姿はわかるんだけどね、ハムレットか。へえ。で、これはなんだっけ、マルスか。なんか見るけど、よく見るけどわかんなかったやつだな。はいはいはい。うわ、なんか発言多いけどなんか全然出ねえこんなもんか。残り30連か。
行きます。一回ちょっと変えよう、一回ちょっと気分変えよう。 OK、まあ、こっちもね、まあ、4号もなんとなく救助になりそうだね。はい、行きます。仕切り直して、あー、演出は何もないか。行け、アムロさん、アムロさん頼む。あイソップ、あ、アムロさん来た。アムロさん、よかったよかったよかった、あー、危ねー。それってことで一応コンプリートできたね。できたな、できたな。こっからなんだよな。これでじゃあ安室さん2体目狙うのかどうかって話なんだけど、これねちょっとこするわ。こするっていうのはそのちょっと考えるわ。じゃあ安室さん使っ、もうちょい使ってから考えたいっていうのは、ちょ今の段階ね、俺の中では結構コナン君の方が評価高いのよ。うん。でもまだ安室さん持ってなかったか、その使ってなかったかってあるけど。そう。なんで、これちょっと安室さんの雰囲気次第では、やっぱコナンを狙いたいですわ。はい。なんで、まあ残り20連だけど、ちょっとこすります。ちょっと考えます、一回。うん。はい。多分ね、今回のコラボってね、わかんない、ちょっとわかんないけど、その、まあ、そこまで、なんか、その、突出してるって感じにはなりづらいっていうか、なってないんじゃないかなって思うんだけど、そう、もう3体の中でね。なんで、ちょっと自分の中でちょっと可能性を感じてるコナン君、今のところコナン君なんだよな。はい。ってことで、ちょっとまあ、一旦考えます。はい、ということでご視聴ありがとうございました。またでは次回お会いいたしましょう。バイバイ。